は、こんにちは、こんばんは、はるけです。今回は FC プロワールドチャンピオンシップで使われている選手たちを紹介していきたいなと思います。プレイインから始まり、先日グループステージが終わりました。で、今日から多分ノックアウトステージかな、が解消されるという風なことになってますね。で、これまでの大会とは違ってですね、おそらくスカット制限は、あんまりないんじゃないかな。多分そういう1000万以内のスカットとかっていうのは今回、ないと思いますので、本当に現時点でのメタ選手っていうのが分かるんじゃないかなというふうには思いますね。では早速紹介をしていきたいと思います。こちらが FC プロワールドチャンピオンシップで使われている選手たちになりますね。スタメン11人は特に使用率が高かった選手になります。まずはゴールキーパーシュマイケルですね。グレートオブザゲームアイコンという風なことで新しい選手で来たんですけれども、まあ、ほぼほぼシュマイケルでしたね。まあ、チェフとか、いたんですけれども、まあ、本当に8割9割ぐらいはシュマイケルやったかなというふうには思いますね。まあ普通に強いですよね。ディビライとか CF とかやってる中でもシュマイケルはね多いですし、反射神経99になっているというふうなことで、能力もねすごく高い。キーパーはそこまで能力は関係ないかもしれないんですけれども、まあ今作のシュマイケルはなかなか強いキーパーの一人かなというふうに思いますね。まあ世界大会でも使われているというふうなことですね。で、そして右サイドバックはショーダウンのホセルですね。まあ、ST とか、まあ、前線の選手として使われているっていうよりかは RB で、まあ、攻撃的な上がらせるサイドバックとして使われてましたね。守備力も高いですし、あとは空中戦という風な部分ですね。跳ね返す力もね、ありますので、そういうところで ST 選手なんだけれども右サイドバックで、使われてはいましたね。まあ、あとはパスもね、上手いっていうところもいいのかもしれないですね。で、そして続いて2センターバックはファンダイク、そしてコナテですね。この2名が多かったかなと思いますね。ただこれまで大会とは違ってファンダイク一択、ファンダイクと絶対誰かっていう感じではなかったですね。ダイクも変わられる存在になってはいました。ただこのメイクヤマークのファンダイク99になっているという風なことは素晴らしいですし、本当やっぱ強い、ペースがより高くなったっていうところがめちゃくちゃいいなというふうに思う。守備力はもう言わずもがなですし、空中もね強いんですけれども、本当に最高のファンダイクかなというふうに思いますね。で、またそこの相方としてはコナテですかね。まあ2センターバックの一角、絶対コナテはいたかなというふうには思いますし、やっぱね現状のセンターバック選手の中でもかなりトップクラスの選手かなと思いますね。 S でも人気が高かったと思うんですけれども、このカードはさらにそっから強化されたっていうことになります。あとやっぱ予測のプラスついたのは今作でかいかなというふうには思いますので、まあ最強のコナテになってますね。で、あとは LB はデイビスですかね。パストゥーグローリーのアルフォンソ・デイビスが非常に使用率高かったかなと思いますね。やっぱスキル5逆足4という風なとこは素晴らしいですし、攻撃に上がっていく力っていうのがあります。ただ先ほど言った通り右サイドバックホセル等を上げるっていう人がかなり多かったので、デイビスはどちらかというと守備戦の選手、上がらせないサイドバックとして使われてました。その中でやっぱりねロングパスのプラス、これで逆サイドバックのホセルにボーンってサイドチェンジするっていう、まあそういう役割もちゃんとこなしていたっていうのは素晴らしかったなと思いますね。あとは普通にそういうパスだけじゃなくって運んでいく力っていうのはあるので、めちゃくちゃいいなと改めてやっぱ思いますね。で、守備戦の選手としても守備力しっかり高くなったデイビスになりますので、まあ本当に強いなというふうには思いますね。で、そして中盤3枚ですね。グレイツオブザゲームアイコンフリット、そしてエンドバイラトニークロース、で、そしてグレイツオブザゲームアイコンジダンですね。この 3CM が非常に多かったかなと思いますね。まあフリットに関しては本当に言わずもがな、もう最強ですよね。まあ世界大会等々特にね制限がない中で行くともう全然入ってくる、だから入れるべき、そんな選手にはなってましたね。マジで攻撃にも守備にも活躍できるという風な選手で、シュートもね普通に決めとりましたんで、改めてやばいなと
思いますね。で触れたら取り切るっていう力もあるしっていう、トップクラスのアタッカーとか中盤の選手がいる中で言ってもそういう取り切る力がありますので、めちゃくちゃ強いですよ本当に、マジでこの人は。でかつ5-5にもねなってますし、プレイサルプラスもパス面ついたりとか、あとは予測なんかもついてますので、あとコンシューマルってやばいぞっていう、本当にね、まあ試合見てもらったらわかるんですけど、フリットの威圧感っていうのはもう本当にありました。存在感ってすごくありましたね。で、あとはボランチ、本当にアンカーという風な役割でトニクロースは使われてましたね。まあ、上がらせるっていうよりかは、うん、やっぱ CDM というか、散らす役割、あとは守備の力っていうところを活かして、使っている方は多かったですかね。やっぱりね、パスめちゃくちゃうまいですし、守備に関してもね、全然自分的には不満はないですし、この世界大会でもよく使われているっていうことで、改めてやっぱ強い選手なんだなというふうには思いますね。で、あとは、ジダンかな、グレイズ・オブ・ザ・ゲームアイコンで強化をされまして、単純に能力すごく高くなっているっていうのは素晴らしいなと思いますね。プラス1をされたことでペース88まで上がりましたし、ドリブル99素晴らしくて、パスもね99というふうなことですね。結構ね、ジダンは、まあ人によってはちょっと重たかったりする選手なんですけれども、このカードはね、まあそこまで重さは感じないのかなというふうには思ったりしますし、フィジカルも強くって、あと守備もね、全然できるっていうところも素晴らしいし、あとプレイサルプラスですかね、テクニカルで運んでいったりとか、今週とか、まあラピッドクイックプラスないのはね、ちょっとあれなんですけれども、まあそれ以外は本当に完璧に近い選手かなというふうには思いますね。で、そして続いて前線3枚ですね。TOTS、ハーランド、エンバペ、そしてグレートオブザゲームアイコン、ロナウドですね。R9 になってます。この3枚が非常に多かったなと思います。まあ、この3人はもうほぼほぼ入ってたかなと思いますね。特にハーランドなんかは、やっぱり空中戦ですよね。うん。やっぱ空中戦でちょっと脅威さを見せ続けるっていう風な役割になってました。落として、まあそこから誰か決めるっていう、であとはコーナーキックとかでも活躍はしてましたね。まあある試合ではですね、コーナーからハーランド、それも120分とか延長戦のもうギリギリの終わる間際でコーナーからハーランドが決めまして、 PK まで持ち込んで勝ち切るみたいな、そういう試合もねあったので、改めてやっぱりこの人の空中戦の強さだったりとか、ヘディングのうまさっていうのが、まあ、今大会でも脅威にはなってますね。で、単純に足の速さもありますんで、まあ本当ある試合では裏抜けをしてから誰も追いつけないっていうところでアウトカーブから決めきるみたいな、そう安定感ある決定力、速さっても見せつけてくれてましたので、まさに99のハーランド、シーズン目標ありますけれども、正直今作このカードで最後までいけるんじゃないかなと思いますね。で、あとはバペですかね。バペはね、ほんと 100% かな。うん、100% に近かったと思いますね。今作ね、いろんな世界大会紹介してきたんですけれども、毎回、まあ、金のバペからですかね、本当によく使われてますし、この人がいるかいないかで、落差っていうのは本当に変わってきますね。もちろん得点もね、よく決めてましたし、あとはドリブル面ですね。本当に止めれない力が、あるし、もちろん速さもあるしっていう、でちょっとフィジカルもあるのがやっぱ外役というか、うん、止めれないですよね本当に、軽くて強いっていう最高峰かなというふうには思いますので、まあこの大会でも使われてはいましたね。で、あとは R9 ですかね。ここ最近の世界大会だとね、あんまり使われていないなというふうな印象を持ってたんですけれども、このグレートオブザゲームアイコンで強化をされたことで、まあこれと 100% ですかね。前線3枚のうち2人はもう R9 とバペほぼ格っていう風なスカットが多かったですね。やっぱね、強化された R9 はめちゃくちゃ強いですし、特にやっぱプレイスタイルプラスで今週がついたっていうのは非常に素晴らしいのかなと思います。で、あとはね、クイックステップとかトラップのプラスもあるっていうのもありがたいのかなって思ったりはしますね。で、やっぱり能力に関しても凄まじいですし、ペース99、ドリブル99っていうのは本当えぐいなと思います。本当得点に特化したっていう風な選手ですね。あとやっぱ見ててもやっぱ決定力のね、高さというか、あ、それ決めるんやとか、あ、これはやっぱ R9 やから入ったなっていうシーンはたくさんね、ありましたので、まあ、相手からしても間違いなく厄介な選手だったかなというふうには思いますね。
で、そしてついで使われていた選手たちを紹介していきます。まずは AUB でカプデビラですね。カプデビラ、まあデイビスに代わって使われていたというふうなことですね。カプもねむちゃくちゃ強いなって思いますね、本当に。まあ逆にやっぱロングパスがプラじゃないっていうのはまあちょっとね、デイビスとは違うところかなというふうに思うんですけれども、カプでも本当に十分すぎるというか、守備力は高いしフィジカルも強いしっていう、あとペースも全然速いしっていうところで、まあ数人ですかね、まあ数人っていうのは多分別に5人ぐらいはいたと思うんですけれども、まあ使われてたというふうなことですね。で、あとはカマビンガかな、 LB 選手で使われていましたし、まあ中盤で使っている人も中にはいましたね。すでにねアップグレードっていうのはないんですけれども、98まで行きましたし、まあ最強のカマビンガかなと思いますね。マジで一幕からめちゃくちゃ変わったっていう風な選手で、まあ少しいましたし、スパサブにはまあほとんど人は入れていたかなと思いますね。で、あとはハバーツかな、ファストグローリーで、登場をしまして、まあノーアップグレードで、終わってしまったんですけれども、 LB 選手として使っている方はおられましたね。中盤のね 3CM の一角として使っている人は少なかったかなと思うんですけれども、 LB ではほぼほぼいましたね。まあ、このハバーツか、あとライブティオデスのハバーツも、まあ、数人はいました。ただファーストグリーのこのハバーツの方が、まあ、若干多かったかなというふうには感じましたね。個人的にはやっぱりこの人も、うん、普通に強いなというふうに思いますし、テクニカルのプラスで運んでいくっていうこともできるし、あとは空中戦もねやれる城ですけど全然強い選手にはなってますので、うん、使われていたし、ポイントもスパサブにはほとんどの方は入れておられたかなと思いますね。で、あとはカフーかな、右サイドバックの選手、ホセルに代わってカフーっていう方も全然おられましたね。まあ、結構ねホセルと僅差ぐらいですかね、6割ホセル4割カフーみたいな、多分そんぐらいのね、あんまりまあ誤差ぐらいの使用率ではあったと思います。全然カフーもいました。やっぱり攻撃力非常に高いですし、このグレートオブザゲームアイコンでね、うん、強化をされたっていう風なことでプレイサルプラスもね4つになってますし、あとエアリアルのプラスもねついたっていうのも素晴らしいのかなと思います。で、クロスも上げれますので、ここはちょっとホセルとは違う部分なのかなって思ったりはしますね。いい精度のクロスが上げれるっていう風なことですね。まあ地上戦の守備力っていうのも高いですし、まあブラジルがねゴール取ってもうちょっとアップグレードされていれば、もしかするとこの大会でホセルより使われていたかもしれないですね。で、あとはストーンズですかね。ストーンズはね結構難しくって、右サイドバックもやったり左サイドバックで使われていたり、あとセンターバックで使われていたりとかもしましたんで、まあディフェンスライン全体で使われていたかなという風なところですね。まあスタメンでね使われている方もおられましたし、やっぱり強いんだなという風に改めて感じました。あとは逆サイドチェンジっていう風なところでロングパスのプラスがついているっていうのも本当に素晴らしい、マジで本当にアラウホに変わる、そんな存在かなという風には思います。マジで LB で使っている人もいましたし、 RB でマジで本当両サイドバックで使われているってやっぱ逆語でかいのかなって思ったりしますので、まあ、その中で両サイドバックどっちもできる、あとセンターバックもできるっていう風なことで非常に重宝される選手かなという風には思いますね。で、あとはサリバかな、センターバック、まあ、ダイク、あとコナテ、まあ、どちらに変わっているっていう人もいました。だからコナテサリバもいたし、ダイクサリバもいたっていう風な感じですね。本当にこの人も現状のねセンターバック選手の中ではかなり強いですし、やっぱり予測のプラスがついたっていうのもありがたいのかなと思います。あとエアリアのプラスもついてるというふうなことですね。あとはジョッキのプラスも多分アップグレードで、つきましたし、まあかなりいいなと改めて思います。コメントも結構まあ僅差ですかね。そんなになんかコナテ大工がぶち抜いて使用率高かったっていうよりかは、まあサリバもそこに入ってこれるような使用率かなって思いますね。そしてあとはミリトンですかね。こういうともセンターバックとして使っている人もいましたし、右サイドバック起用っていう人もいましたね。だから LB を上がらせて RB 守備戦のミリトンみたいな、そんな感じですかね。ストーンズみたいに LB もやっていたっていう試合はあんまり見なかったので、センターバックか右サイドバックで使われてはいましたね。
まあこの人の守備力本当に高いし、あとは速くて動かしやすいので、めちゃくちゃこの人も本当に素晴らしいセンターバック選手になりますね。まあ大工コナって、あとはサリバ、そこら辺の選手と十分渡り合える、なんならそれを越していくような選手かなというふうには思いますので、これでもね改めて強いなと感じましたね。でそして続いて中盤ですかね、 TOTS ベリンガムですかね。ベリンガムに関してはジダンとかかなと帰って、使われている試合はありましたね。まあ、これともね非常に強い選手で、まあ、実際自分も使ってはいるんですけれども、決定力の高さっていう風なところと、あとテクニカルのプラスがやっぱりありがたいなっていうのは感じます。で守備に関しても予測のプラスがついているというところと、 AI の賢さで守備に関してもやっぱりすごいなというふうには思いますね。なので本当に超万能で、でかいんだけれども軽いっていうふうな、そういう選手にはなってますね。であとは前線かな、リバウドですね。リバウドも使われてはいましたね。グレイツオブザゲームアイコンというふうなことで強化をされまして、最終的なアップグレード受けて98になってますね。まあ見てて軽そうでしたね。ドリブル99が素晴らしいのかわからないですけれども、リバード結構重たい印象がある方多いと思うんですけれども、だいぶね軽そうに見えましたね。スキルも5っての素晴らしいしっていう、で軽いリバウドだけれどもフィジカルが強いっていうところも素晴らしいですし、あとパス面、シュート面、ペースもすべてねめちゃめちゃ能力高くなっていて、あとプレスプラスでテクニカルとかコンシュとかついてるので、まあ改めてやっぱ強いな、この人も世界大会出てくるほど強くなったんだなというふうに感じますね。であとはロナウジーニョかな。この人もねまあよく使われてたってことはないんですけれども、普通に、使われていた、スタメンにいた人も全然いましたし、まあベンチに入れている方はもうほぼ 100% やったかなと思いますね。改めてこの人の能力すごいなって思いますね。ほんと最強のロナウジーニョっていう風な感じで何でもできるっていう。でこの人もちろん軽いし、強いし、でパス出してもいいしっていう、で決定力も高くてペースも速いしっていう、でやっぱりプレイスタイルプラスで今週ついてるのはめちゃくちゃ嬉しいポイントかなという風に思いますんで、十分ねこの世界大会でも使われている理由があるなというふうに思いますね。であとはパスグロリーベグホルストですかね。ベグはねもう完全にハーランドの代わりですね。 S のハーランドアレスカットいないなって思ったら絶対ベグいますね。空中戦の選手として TOTS ハーランドよりベグを選んでいるっていう人も普通にいました。もう全然やっぱ空中戦の強さっていうのを発揮してくれてましたし、この人もねコーナーキーから得点ボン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 決めてました。であとは空中のところで落としっていう風なところの役割もしっかりね果たしてましたし、得点に関与をしてましたね普通に。なのでめちゃくちゃ強い選手なんだなっていうのは思いましたね。本当に身長でかいし、プレイサルプラスでエアリアルのプラスもついてるしっていう、本当にハーランドの代わりをできる選手かなというふうには思いますね。足での、ね、決定力もめちゃくちゃ高いしっていうふうな、そういう選手にはなってますね。であとはですね、クライフかな。クライフも全然使われてはいましたし、スパサブとして、ベンチに置いている人はほとんどやったかなと思います。このメイ選手アイコン、グレイズオブザゲームアイコンで強化されたというふうなことですね。まあ98になってますので、能力もすごいやんっていうね感じですよ。この人も普通にスタメン級の選手にはなってますし、まあスタメンで使ってる人ももちろん、いましたね。フィジカルもねそこまで気にならないというか、なんかゴリッといける力を持っていたり、あとスピードもね速くってっていう、でプレスプラス4つついてて今週、あとクイックステップも素晴らしいなというふうなところですね。でまたさらについで使われていた選手たちを紹介していきたいなと思います。まずは LB メンディですね。デイビス、そしてカプデビラについでメンディはね、使われていたかなというふうには思いますね。少なかったんですけれども、まあ3人4人ぐらいはスカートに入っていた選手かなと思いますね。こういうのメイクやマークでね強化をされまして、かなり、強くなりましたので、まあ、最強メンディというふうなことです。プレイスタイルプラスに関してもロングパスのプラスついたっていうのも一つありがたいポイントやったかなと思いますね。であとはマルディーニかな。メイ選手アイコン
グレートボダゲームアイコンというふうなことで強化をね、されまして、ダイク、コナッテ、あとはサリバとか、まあミリトン、ストーンズの次に、使われていたかなっていうふうには思います。この人もまあかろうじて、いた選手にはなってますね。ただかろうじてっていうほどね、この人も別に弱いわけじゃないんですよね。普通に強えなっていう、改めて守備力めちゃくちゃ高いなっていうのは感じますし、その後のパス出しビルドアップの部分でも引っかからないし、あとは軽さっていうのも若干は、ありますので、まあ普通に強いなというふうには思いますね。であとは中盤ピルロかな。ピルロはね、先ほど紹介したついで使われてた選手に入れてもいいかなっていうぐらい、まあこの中ではまだいた方かなと、思いますね。十分アップグレされなくてもこのね世界大会に登場してくるわけですから、アップグレ後の未来ね見たかったなってのは思いますね。もともとパスめちゃくちゃうまいし、結構今作のピルロはよく強化されて強くなってるなって感じますので、ロマンさ、あとは強さをね兼ね備えた選手かなというふうには思いますね。またプレイサルプラスで今週とかテクニカルついたっていうのは嬉しいポイントかなと思いますね。ゴーゴーも素晴らしいですね。であとはビティーニャかな、 TOTS のビティーニャ、こういうのもある程度いたかなと思いますね。ゴーゴー素晴らしくって、基本的には軽い選手、軽くて持ち運んでいきやすくって、で守備もある程度はできるっていう風な選手にはなってますね。またペースも、十分速いし、ゴーゴー素晴らしいしっていう、まあ、プレイサルプラス面がねちょっと、まあ、物足りないかなって思ったりはするんですけれども、まあ使ってる人はいましたね。であとはグレートボダゲームアイコンジェラードですかね。まあクロースの代わり、あとは一人だけクロースと併用しているっていう方もおられましたね。目標の選手として自分はクロースを選んでしまったんで使えてはないんですけれども、まあ見ていると普通に強そうだなっていう風には感じました。ただ冷静さがちょっと低いなっていうのはね、思いますんで、めちゃくちゃこう大活躍っていう試合はなかったかなっていうのは思いますね。ただまあ全然強くなったジェラードっていう風なことで使われてましたね。であとはシャビかな、グレートザゲームアイコン、まあ10万以内で買える選手がね世界大会にいるっていう風なこと、やっぱシャビ強いんだなってのは思います。まあ使いやすいっていう風なところですね。これでも大活躍っていう試合はそんなになかったんですけども、まあバランス取る中盤の選手として、あとはパス出しの部分でかなり良かったんじゃないかなっていうのは思いますね。でまた守備に関してはやっぱインターセプトのプラスかなが新しくついたっていうところも嬉しいポイントかなというふうには思いますので、まあコスパでめちゃくちゃおすすめかなというふうなところですね。であとは謎のマクトミネね、メイクユアマークのマクトミネ、 2,3 人ぐらいかな使っている人はいましたね。なんでこの人入れとるんかわからないんですけども、サイドバックの選手として入れてましたね。右サイドバックかなで入れてる人いました。まあ中盤の選手っていうよりかはサイドバック向きなんかなって思ったりはしますね。まあ空中戦で弾き返す力もねこのエアリアルで、しっかりつきますし、守備能力に関しては普通に高いですし、インターセプトのプラスもねついてるんで、ただまあ自分的にはなんでっていうような、そういう感じでしたね。ただまあ使われてはいました。若干ですけど。で、あとは前線ですね。ネイマールですね。一幕ネイマール。スタメンで使っている人もいましたし、スパサブには、ほとんどの方は入れていたかなと思いますね。まあね、今普通にやっぱ強いなというふうには感じますし、ドリブルもめちゃくちゃ軽い、使用感すごくいい選手になっていて、でパスも上手くてシュートもね、かなり上手い。特にやっぱ今週のプラスついたっていうのは大きいのかなというふうに思いますし、謎のフィジカルの強さがありますね。フィジカル値弱いんですけれども、すり抜く力があるというふうなこと、素晴らしいなと思いますね。であとはサカかな、パストゥーグローリーのサカも、まあ、若干、使われてはいました。でスパーサブとして、そうスタメンにいなくってもベンチに入れている方は多かったですかね。ゴーゴーになったサカっていうところ素晴らしいですし、能力も98まで上がってますね。でドリブルめっちゃ軽いですね、この人もね。すんごい、この人は前線の選手としてもほぼ完璧かなというふうには思いますね。テクニカルのプラスとか今週のプラスとかもありますしね、クロス上げるっていうこともできますんで、めちゃくちゃいいなと思いますね。であとはグリーズマンかな。グリーズマンは
まあスタメンで2人ぐらいかな入れている人いたんですけれども、スパサブにはほとんどの方はいましたね。ベンチにはほとんどの方入れていたと思いますね。 5-5 のグリーズマンという風なこと、 S よりね、強いっていう風なことで、まあ、これも使いやすいし、チャンスメイクもできて、あと裏抜けのスピードなんかもつきましたんで、まあ、結構相手にすると厄介な選手にはなりますね。で、遠目からの渾身もね打てるし、速さ、クイックステップのプラスもありがたいかなという風なところですね。で、あとは CR7 ですかね。ロナウドも普通に使われてました。スタメンで使ってる人も少なからずいましたし、ベンチにはほとんどの方入れておられましたね。 S のロナウドより若干強くなったという風なことで、能力ね凄まじくなってますね。特に決定力ですかね、ボレー以外全部99で、レーサーも99なんで、ロナウドで外したらもうしゃあないっていう風な感じですね。で、また軽くなったロナウドになりますし、あと空中戦もね強いですね。ロナウドスタメンで使っている人は空中戦の選手だから、ハーランドとかベグの代わりにロナウドで競って落としてっていう戦い方をねしている方もおられましたので、まあそういう使い方もできると。まあ人によってはね、ベグとかあとハーランドよりも軽いんで、使いやすさはあるかなというふうなところですね。こちらが FC プロワールドチャンピオンシップで使われている選手たちになります。後日ねファイナルも行われると思いますので、ぜひねこの世界大会見てみてほしいなと思います。それでは今回これで終わります。いいなとったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。